顔の真ん中下の方に鼻を描きます。耳は鼻から同じぐらいのところに描いていきましょう。クマの耳は丸で、動物の目は鼻と耳の間に描きます。クマはお肉を食べる動物です。お肉を食べる動物は顔の前の方についています。鼻と耳の間、顔の前の方に目、鼻と耳の間、顔の前の方に目。鼻の穴が見えない、鼻が真ん中にある動物は鼻から下に行ってくるり、鼻から下に行ってくるりと書くと口が書けます。